講談玉田家ラジオ。この番組は講談師四代目玉田玉秀斎と弟子の玉田玉山でお送りいたしております。はい、どうしたんですか玉山さん。はい、今日えらいなんか緊張してはりますね。はい、緊張しております。あら、なんでですか。ゲストが来られているからです。はい、すごいですね、はい、我々のこの配信も、はい、お二人目のゲストかな。そうですね、なんやさんがだいぶ前に出会ったね。そうですね、出ていただいたね。はい、ね、すごいね。はい、嬉しいね。なんやさんが出たからやっぱり再生数多いですから。あ、普段15ぐらいなんですけど、なんやさん出たから40ぐらいありますから、ゲスト効果ありでございます。本当やね、はい、ゲストをだいぶお招きしたいわけですけれども、今回はたまたま、はい、こちら青山ビルさんにお越しいただいております。極道南王さんでございます。どうぞよろしくお願いいたします。すごいプレッシャー高いんですけど、これで、はい、再生回数が増えへんかったらどうしようか。いやいいんですか、いいんですか、その、王家昇さんとか、極道南王さん出演いただいてますっていうの書いて大丈夫ですか。うわ、もったいないです。いや、もうめっちゃ嬉しい。でもですね、はい、普段大岡昇で、はい、活動させていただいてるんですけど、はい、SNS とかでね、はい、ハッシュタグつけて、うん、もう妹さんとかの方がもうドカーンとこうヒットするんですけど、はい、私南の桜とかいたら全くヒットしなくて、あら、もうどんだけ南王で活動してないんやって今ものすごい反省してます。ほんまですか。はい、いや、こうちょっと玉山くんと何とかしてくださいよ。はい、どうなんとかするってどういうことですか。IT 担当でしょ。IT 担当ですが、うん、どうしたらいいもんですかね。いや、ちょっと本腰、はい、本腰じゃないな。少年入れて頑張ろうと私どうしても、はい、まあ、OSK 出身で舞台が好きやから、はい、どうしても卒業してからも、うん、まあ、男役のお仕事とかいただいて、はい、デビューとかが好きでね、うん、なんか歌って踊ってとかの方の仕事に走ってしまって、うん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 、全然南陵師匠のお稽古をつけていただくことなく、うん、昨年旅立ったじゃないですか。あ、そうですね、うん、もう私もなんでもっとお稽古つけてもらえへんかったやろうと思って、うんうんうん、すごい後悔してるんですけど、うん、師匠のね、はい、お葬式に行かせていただいた時に、うん、でその時ももう昨年無観客ライブとかそういう方のライブとかに走ってしまってて、うんうん、それ本当にお稽古つけていただいてないままやったんで、うん、これは私もしかして講談から離れる時なんちゃうやろか、うん、そうなんですか、思ってたんですよ、うん、お葬式の時とか、うん、はい、でも師匠でも、でもほんまに助けていただいて、はい、OSK のことも助けていただいたんで、もうすぐ感謝してるんですけど、はい、私このまま講談続けてていいんかなと思ってたんですけど、うんうん、そのお葬式の帰りに、はい、南昇姉さんが、はい、なんかそれを察知してくれはったのが、うん、南昇さん、うん、講談っていうのは、うん、年取ってからも続けれる芸やから、うん、はい、続けてくださいねって言ってくれて、ああ、南昇さんええこと言うな。そうですね、うん、で私本当にいろんなことをお手伝いできてなかったりだとか、うん、お顔出しできてないのに、うん、誰一人、うん、嫌な顔されることなく、もう優しい方ばっかりで居心地が悪くないんです。ほんまですか、ほんまですか、嬉しい。優しい方ばっかりだなと思って。いやそれで、はい、頑張ろうと思いまして。あ、だから本当ですか。はい、もう本当に少しずつなんですけど、はい、よろしくお願いします。いやもうこのコメントだけで今日出ていただいた意味あったね。そうですね、もう毎回ゲストに来ていただくか毎回もう今日10本撮りぐらいしとこう。そうですね、それはいいかもしれない。ねえ、いろんなことがあって、うん、今日は玉秀斎兄さんにお稽古つけていただいた後に、はい、今参加させていただいてるんですけど、なんかその兄さん姉さんとかに師匠がいらっしゃったら師匠に教えていただいてるので、うんうん、そうですね、うん、なんかこういろんな意見を聞かせていただけるので、うんうん、また今ありがたい環境だなと思って。本当ですか。本当でもね、実際そのレビューとかお芝居とかミュージカルとか、言ったらそういう世界っていうのは、はい、一つの役しかしないじゃないですか、一つの舞台では。例えば真田幸村役で出たら、そうですね、真田幸村以外で出るっていうのは、はい、結構特殊な状況の舞台じゃないとそういうことしないですよね。一人二役とかするっていうのは、はい、でも講談の場合っていうのは全部自分でしないといけないじゃないですか、はい、そこの違和感ってやっぱりあるんですか。もう師匠に教えていただいてる時に、うん、もうなんて難しい芸なんやろうと思って、私真田幸村を今も劇団の時から14年間演じさせてもらってるんですけど、うんうん、
演劇ってその相手役がいるので、うん、自分が喋って相手が喋ってる間に心を動かして、うん、で一呼吸取れてるんですけど、喋って喋って喋ってってパンパンって変えるのがものすごい、それが20分30分で続くとしんどいから、はい、うん、もうアップアップしてだんだん最後の方になったら声出えへんようになっていくしものすごいもう自分がガッチガチになっていって、もういつもでけへん自分に落ち込んで終わって、でも師匠ダメですもうまたでもいつもへこんで終わってたんですけど、はい、まあ、南陵師匠も、うん、一人芸っていうのが面白いんやけどなあ言って言ってはったのが全然理解できなかったんですけど、うん、今そこもうちょっと理解できる、もうちょっとそのところまでちょっと楽しめるようになりたいなと思って今教えてもらいたいところです。ああそうなんですね、はい、いや僕でも南陵一門の名物でね、はい、立体講談っていうのがあって、はい、でまあ、立体講談で何なのかっていうと、はい、普段一人である講談を、はい、講談師がそれぞれの役決めて、例えば左甚五郎の話だと、はい、左甚五郎は誰々やってもらうよとか、はい、そこに出てくる他の町人は誰々ですよみたいなんでやる、はい、まあ、立体講談、まあ、ちょっとした、はい、まあ、演劇的ですね、演劇的要素のある講談、はい、講談を題材で一人ずつがセリフ喋って、そうですね、演劇ですね、まあまあ演劇ですよね、はい、言うたらね、講談で名はついてますけど、講談の台本を使った演劇みたいな、それも面白いですよね、うん、こう講談の世界にこう、うん、分かりやすく皆さんが、はい、なんか講談でこういうのやったんかっていうのが確かに立体的やから楽しんでもらえるなと、うんうん、そうですよね、はい、でそれのお稽古、今まで多分2回か3回多分、はい、南音さんにも参加していただいてると思うんですけど、あの時の稽古が僕めっちゃ好きで、もう私ね偉そうに、いや違う違う、いや何が好きかってね、玉山によく言うんですけど、これがプロやいや違うんです、違うんですよ、すごいいいなと思って、どうしても南音さんが先ほどおっしゃっていただいた通り、ちょっとほらなあなあになるから、一人芸やから、一人芸やから、まあ失敗してもまあ自分の責任かなみたいなんで終わってしまうので、南音さんのように逆に落ち込まないんですよ、うわ今日失敗したみたいな、あまあお客さんが悪かったしなとかって玉さんよく言ってるんで、言ってないです師匠言ったことないです、もう、まあ、今日ね師匠もお客さんに飽きませんわとかよく舞台袖で入れ違う時によくこれはほんまに言ったことないですこれ もうほんまに言ったことないですよ僕それ言う人あんま好きじゃない言ったことないです、うん、まあいずれにしても一人芸なんで、まあ、責任も自分で負うし、あかんかったらあかんかったで、まあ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 しょうないかなみたいな、どこかでこう落ち着けて、まあ、言ったらお芝居って同じ演目ってそんなにたくさんしないでしょ、例えば、まあそうか、例えば真田幸村とかずっとされてますけど、それ結構特殊じゃないですか、結構こう、はい、もう一回やったら次いつやるかわからないっていうのが多いじゃないですか、そうですね、14年間やらせてもらうっていうことは なかなかない機会をいただいてると思います、うん、ですよね、はい、なので多分それが原因で落ち込みはると思うんですよ、僕たち古典芸能って同じネタ何回もやるんで、だからこう落ち込む暇がないというか、あ暇はないですね、なんか落ち込んでてすぐ次の舞台がやってきてね、それをやるので、でも確かに回数やらないと上手くならないなと思うので、うんうんうん、なのでなんか古典芸能の良さであり甘さなのかもしれないですけど、何回もチャンスがあるっていうのが古典芸能の良さなんで、なんか逆に南音さんみたいにそう一回一回こう、ああそこはしてよかった、こうしてよかったって思われてる方は一気にどこかで伸びるような気がするんですよね、もう玉さんとか全然ないですから、何ですか、何でないですか、いや今日飽きませんでしたって言ったまま次回同じ間違い繰り返してるそれはありますこの落ち込みが 何回繰り返されるんやろうと思いながら精進します、でも、はい、去年の大阪城の秋祭りで、はい、ちんどん通信社さんが、はい、主催されてやられる対講談、うん、また 逆ですよね、そうですね、講談師の玉主催人さんが、はい、講談されて周りで無言劇をする、うんうん、あれもすごい良かったです、ね、ああそう、無言劇あれしたいですよね、あれしたいなと思うんですけど、立体講談をできるほどの役者が
高段階には揃ってないな。そうですね、かなり身体能力いる感じがしましたね。いやね、はいはい、ちんどん通信社さんの林さんも所作とかできてはるから、ね、そうなんですよ、演技力が備わってはるんですよね。そうなんです、見た目がめっちゃ綺麗んで、そうですね、だから成り立ちますけど、やっぱりあの林さんが演出してくださってるので成り立ってる、うんうんうん、そうですよね。だから本当東西屋さんの力やね、林さんの力やね。それと、うん、あの玉秀斎兄さんの講談もすごい良くて、あの兄さんは天から南梁師匠から怒られてる気がしてたって喋りながら言ってはったんですけど、はいはいはい、でもなんかこう南梁師匠が見守ってくれてはるような空気感で、はい、なんかお客様もなんか同じ気持ちになって見てくれてはる感じが、なんか温かい感じで良かったです、ね、ああでもあれ不思議な経験でした本当に。まあ、うん、師匠の遺作だと呼ばれててね、一番最後に書かれたんじゃないかって、まあ、実際のところわからないですけど、まあ、最終的に新たに表に出す作品としては一番最後に、うん、あの残されたものだったので、まあ、それさせていただいたんですけど、なんでしょうね、なんか不思議な体験でした、はい、で、うん、でも師匠が天からなんか力貸してくださってるなって思うことはよくあります、うん、その秋祭りの時も、うん、あのなんかあったかい空気感じるな、なんかこうじわっとくるものがあるなと思って、うんうんうん、で見に来てくださってるあの兄さん姉さん方とか、うん、はい、もう皆さんこう涙しながら見てくださっててあったかい感じだったんですけど、私全然関係ないレビューとか出させてもらってる時も、師匠 OSK のこともすごい応援してくださってたのでね、だから今も舞台立たせてもらってる時に、もう今私もいい年齢なんでね、ものすごい体力の限界、体力勝負のところでやってて、はぁもうしんどいと思ってる時に、師匠助けてって思うことがあって、そしたらなんか、ああ頑張れって言ってもらってるような感じがあって、師匠めっちゃ喜んでありますよ師匠ね、案外世の中の人勘違いされてるんですけど、勘違いされやすい、されやすい、ね、あの案外師匠って頼られたらめちゃくちゃ助ける人ですから。確かに、はい、師匠頼られ好きですから。でも案外みんな怖いから助けてくださいって言えない人が多かったんですけど、あのめっちゃ頼られるの好きなんで、南尾さんは完璧ですね。でもあのもう玉秀斎兄さん、このお姉さんは厳しい時代にいらっしゃってるので、私らはもう甘やかされて、いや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 まあ僕はね、僕は特にあの、はい、もうあの伝説のお稽古を玉山の前でつけていただきましたから、はい、そうですね、もうぐるっと関西でも師匠追悼の特番の時でもその話してはって、あの玉秀斎兄さんがあの師匠には怒られて終わりましたって、はい、怒られましただけで終わってその話題で終わっていったのもすごい良かったです、はい、いやもう本当すごい怒られました。でもね、あのでも芸ってそういうもんですかね。そうだと思います。あの本当ね、本当僕はまあ玉秀斎継がせていただいたじゃないですか、はい、で玉秀斎のことを勉強すればするほど、まあ、師匠の夢が玉秀斎だっていうことをずっとおっしゃってた上で、あのまあ僕が継げて、お前が俺の夢を継げって言って、まあ、継がせていただいたわけですけど、2016年の3月に師匠がまあ僕に継げっておっしゃるんですけどね、でもその当時って全然分かってなかったんですよ。玉秀斎ってなんやねんと、あの極道南陽の方がええ名前やないかと。私も未だに勉強不足ですけど、はい、確かに玉秀斎兄さんが襲名披露なさった時には、はい、どれだけの、はい、まあ何あの 価値のあるというのお名前かというのも、はい、そんなにやっぱり分からずにいたんで、はい、今考えたらすごい師匠の愛なんやなと思います ね、はい、ねえ、そうなんですよ。勉強すればするほど玉田玉秀斎って奥行きがあってねえ、あのどんどんとね、新しい、なんていうのかな、可能性が玉田家にはあんねんなと思って、でまあ、どこまで師匠が思って僕に渡したか分かんないですけど、あのでもなんか今は逆にそれをちょっと信じたい気持ちがありますね、まあ、師匠がいらっしゃらないからかもしれないですけど、あ師匠ってありがたい方だったんだなっていうのは、すごいなんか今になって感じますね。そうですね、情、本当情の深い方だと思います、はい、まさか四代目南梁のええ話をすると思いませんでした多分初めてやね、講談玉だけ
ラジオ史上そうです、ね、初めて四代目南陵のことをよく言う、はい、というかいい話をするのが初めてバカ話しかしてないラジオでしたからですね、初めて聞き応えのあるラジオ、ね、今日生放送来ていただいて、あとは立川文庫の、あ、立川文庫、立川文庫の続き読みをやってはるのも、うん、まあ今ねちょっとコロナの影響でストップしてはりますけど、うんうん、はい、それも私も毎回聞きに来させてもらいたい、もう仕事なかったら毎回聞きに来させてもらいたいなと思うぐらい、うん、もうね、絶対南王さんにやっていただきたいような話もたくさんあるので、あの真田幸村が基本全部出てくるんで、そうですね、はい、うん、だから本当あれやね、立川文庫とかどこかで立体講談とかしたら面白いかもしれない、そうですね、南穂さんに雪村役やってもらって、あの今ちょうどね、あの佐渡でね、あの筧重蔵の、はい、父親が殺されてそれの仇討ちの話がずっとやってて、ね、佐渡で雪村が大活躍するっていういい場面が終わって次のところに行ったところなんですけど、この佐渡の場面とか楽しそうやけどな、そうですね、佐渡の場面はいい場面ですね、はい、かなり電信節尊っていう名前に変わってるんですよ、ああ雪村が、はい、電信が真田を逆にして、で節尊の雪村の雪をスノーの方の雪にして、電信節尊っていう名前に変えて、ほんでこう諸国を漫遊してるって話なんですけど、ただ一つ問題があるね。問題。あの民の僧やから頭剃ってあるな。あ、そうですね。それが問題があるな。そうですね。あ、でも僧侶の僧侶のような、はい、もう父役で真田幸村芝居させてもらったこともあるんですけど、そうなんですか、その時はちょっとあの、はい、お坊さん風で、はい、剃ってはないんですけど、ザンバラにバーっていう感じで、そういうのもあるんですか、そんなんでは舞台に立ってさせてもらったことは、それで十分やね、そうですね、別に剃り上げてるとか書いてないもんね、そうですね、書いてなかったんですよ、そうの姿やっていうだけやからね、はい、あ、そしたらちょっと、はい、今朝来てみたいな、そんな、あ、十分やね、でパーンって抜いたら赤備えがバーンって、ね、あ、いいですね、めっちゃかっこええやん、忍術はどうしますか、土譲りとかしますか、やっぱりだから玉山釣られたらいいじゃん、玉山君にリフトしてもらって、はい、あ、ちょっと持ち上げてもらって上に乗らせてもらいます、はい、あ、もうどんどんと企画が進んでいきますね、はい、どんな風にこの企画が仕上がるのかぜひともお楽しみにいただきたいと思います、はい、ということで、今週の講談玉田家ラジオをお送りいたしましたのは、四代目玉田玉秀斎と、弟子の玉田玉山と、そしてスペシャルゲスト極道南王でした、どうもありがとうございました。